Roar, but don't tie. Batman speaking. Warning all of you to brace yourselves for big news. The biggest. Tell them, Robin. Holy superlatives, Batman. It's really exciting. Soon, very soon. Drink your beer. Pop the top off a rolling rock. Turn up that rock and roll. Don't lay no boogie-woogie. Oh, I wanna hear that music in my soul. Second gear down Main Street, roaring into town. Women, grab your children, bolt the door, shut her down. Peeking out from windows while the menfolk pray. They speak in frightened whispers, hell, the weak ones faint. Is it a bird? Is it a plane? Is it a demon in the air? A fire-breathing baby-eating mother-beating bear? Is it murder? Is it rape? Is it the Watergate tapes? Or a mere hallucination caused by folks from outer space? No, it's a skinny little boy from Cleveland, Ohio. He's come to chase your women and drink your beer. My, here he are, you see him striding to the bar. He's got a girl on every arm and three or four to spare. Hell yeah, ain't he neat, dressed to kill from head to feet. The tavern glass down, people stare in disbelief. He got the chrome-plated platforms 9 inches high. Batteries in the soul, neon lights on the side. A patent leather jacket with a picture on the back. It's Marilyn in the nude with a tattoo on her ass. It says, skinny little boy from Cleveland, Ohio's come to chase your women, drink your beer. Stand aside from the bar if you haven't come to drink. Throw your water in the sink, give me whiskey in my glass. Bourbon tastes mean, but it sure beats Listerine. It gets your breath twice as clean, get your high twice as fast. Run out of wild turkey, Jack Daniels is fine. Keep a can of tiny cold rib wine. Tequila in a pinch or even vodka's alright. I got a roaring in my ears, got a burn in my eyes. And I'm a skinny little boy from Cleveland, Ohio. Come drink your women and chase your beer. Good people, good people. Now you know my story, you're aware of my curse and how this decent model citizen was transformed by lust and thirst. Take heed of my warning, walk the straight and narrow trail, shun the galley pen, ladies, bright lights and booze, wealthy. Sitting all alone watching TV, home in bed, and your skin will start to prickle and your hands will start to sweat. You reach for the bottle just as sure as I stand. You raise it to your lips, you take a drink and then shazam, you're in. Ectomorphic young man from the Midwest come to rape, pillage, and plunder all over flatland of Cleveland. Skinny little boy. Gottfried here. There was no one bigger when it mattered less. The man with the perfect face for radio. The tattooed madman psycho, Mike! See that sign? This is real, brother! This is wrestling! To back up into the ring in just a moment or two for more exciting fucking action. なんとしてもダメージの大きい試合の時にさらにまたダメージを加えようというブッチャーの作戦のようですね。そうですね。これから後半戦の狙いがありますから。そうですね。徹底的に攻めまくっておりますけれども、対ブッチャー戦はジャイアントババ24日静岡で24日アボドラのブッチャーと対決です。もちろん生中継でお伝えしてまいりますが、そのあたりまでいかに得点を上げられることができるでありましょうか。
さあ今度はメインイベントでございますけれども、結局今の試合は、東亜蒲田のリングアウト、いや東亜蒲田にリングアウト勝ちのジャイアント馬場、勝ち点2を加えまして堂々とトップグループに参加ですね。そうですね、勝ち点6でございます。しかし際どいところでね、ひらりとねリングには戻りましたね。そうですね、おっとまだ試合の余波が残っておりまして、今度は東亜蒲田とディック・スレーターがやり合っておりますけれども、あーっとまたしても東亜蒲田とアブドラザ・ブッチャーが手を組んだような感じでありますけれども、来週の福岡の対決はアブドラザ・ブッチャーと東亜蒲田の一騎打ちでございます。一瞬仲良くなったりすぐ離れたり、本当にもうこの両選手の気性というのは分かりませんね。そうですね、あくまでも今日は今日ですね、今日は今日なんですね、はい、もういつどこでね、これもいずれ対決するわけですからね。そうですね、まさにこの両雄の対決楽しみでございますけれども、今夜の名イベントはアブドラザ・ブッチャーとそしてディック・スレーターの一騎打ちでありますが、まだリングの下には選手がおりませんけれども、今一撃を加えました。アブドラザ・ブッチャーが一撃を加えました。はい、スレーターの額が割れたんですよ。早くもディック・スレーターの、額が割れました。これより公式戦前半の最大のベストカードと言っても過言ではありませんね、山田さん。そうですね、アブドラザ・ブッチャー現在のところ勝ち点6、ディック・スレーター、おっとパラリングアナウンサーを突き飛ばしましたよ。そうですね、黒いグローブ、あっと武器だ武器だ武器だ狂気ですね、武器だ、狂気が見えました、今狂気が見えました。もう名古屋市愛知県体育館のお客様も興奮しきっています。リングサイドはもう全員が立ち上がってますね。そうですね、はい、さあ恐ろしい一騎打ち、あーものすごい狂気で右の目の上、右の目を上を突き刺す、さあ大変な一騎打ちになりました。アブドラザ・ブッチャーとディック・スレーターの一騎打ち、この対決もいろいろと因縁がありまして、山田さん、このディック・スレーターは師匠もう大好きな兄貴格の、テリー・ファンクの復讐戦にやってきてるわけなんですよね。そうなんです、それだけにね、全国のファンがね、はい、なんとか復讐してほしいと、はい、期待を持ってるわけですね。そうですね、しかし今日のスレーターいきなりやられましたね。そうですね、さあまだ私どもゴングを聞いた記憶がないんですけど、山田さん、ゴングが鳴ってると思ってよろしいですか。鳴ったらしいですね。鳴ったようですか。あまりの狂乱ボートとかしました両選手の動きにちょっとゴングは耳に入りませんでしたが、ディック・スレーターがまたしても場外に放り投げられました。アブドラザ・ブッチャーはテリー・ファンクと同じようにこのディック・スレーターを死の海に沈めるというふうに言っておりますけれども、もう放送席が完全に破壊されてしまいました。さあ大変だ、さあ狂気だ、私の目前に狂気だ狂気だ狂気で思い切ってディック・スレーターを、ディック・スレーターの額、右の目の上、まぶたのあたりはもう流血真っ赤でございます。すごいディック・スレーターです。ディック・スレーターの顔面はもう真っ赤、すごい形相になってまいりました。血で血塗られましたディック・スレーターの右の顔面、そしてもうこのダラダラと流れる血によりまして、ディック・スレーターの顔面はもうほとんど目に血が入って見えないんじゃないですか。そうです ね、おそらくね、ちょっと目標失ってますね、はい、完全に見えないようですね、ターゲットを失いましたディック・スレーターです。さあちょっと足取りも鈍くなってまいりましたディック・スレーターでございます。さあディック・スレーターがしかしテキサス魂がありますからね。そうですね、あまりののファンク一家で鍛え上げられましたその精神力、さあおっとエルボーを落とした、返した。それにしてもブッチャーはね、非常に今日の攻撃は鋭いしスピーディーですね。はい、それから山田さん、今回から黒いグローブを右手にはめてるんですけれども、はい、これの効果はどうなんでしょう。やっぱりね、パンチを打ったりなんかするときにこのブラックジャックってのは非常に効果がありますね。ありますか、はい、ほうほう、そうですか。さあディック・スレーターの血は止まりません。果たして兄貴分テリーファンクの仇討ちなりますでしょうか。しかし前半のところもう攻められておりますのはディック・スレーターだけでございます。さあおっと一回いった空手がショルダータックル、アブドラザ・ブッチャー、そしてエルボードラップ、強烈です。さあダメかダメか、返せるか、返した、スレーター返しました。この辺りの気力はすごいですね。そうですね、やはりこれがね、はい、テリーから受け継いだね、はい、もうテキサス魂ですよね。なるほどね、本当ですね。果たしてテリーの復讐ができるでありましょうか。ディック・スレーターです。今のところ無傷でディック・スレーターの方は勝ち点4でございますが、果たしてトップグループに入るのはアブドラザ・ブッチャーか、そしてディック・スレーターか。今日もしアブドラザ・ブッチャーがスレーターをやりますと単独トップに立ちますね。そうですね、しかしそれにしてもブッチャーはね、はい、今日はもう流血がないだけに、非常にスタミナがまだ残ってますね。あ、なるほどね、はい、スレーターの攻撃は今のところ1回も見られませんね。ほとんどないです。精神力で跳ね返しているだけでございますディック・スレーター。さあどのあたりで反撃に転じますか。ちょっとまた狂気を出したようです。白いものが光る、白いものが光ります。さあスレーターの反撃、スレーターの反撃、拳打ち、右のパンチ、ものすごい大きなモーションから
パンチを顔面に打ち込みましたが、このパンチは効いてますよ、効いてますね。アブドラロッチは今頭を振りましたね。噛みつき攻撃、噛みつき攻撃に出ました。ディックスレーターやります。さすがにこのテリーとドリーが褒めているだけありまして、昭和らっぽいですね。そうです、これはね本当に悪いことで言えばね、はい、あのフロリダのね、天下番長ですからね。なるほどね、NWA の次期チャンピオン候補でございます。そういえばこの両者の対決はいろいろな因縁があるんですけれどもね、山田さん、アブドラド・ブッチャーは強くてもどうしても NWA のチャンピオン候補になれませんね。缶を踏み潰しましたね。そして狂気にしたこの缶を持って、あーっと、もう頭の脳天の中心部にこれを突き刺しましたね。そうですね、いやー凄惨な試合になりそうです。あーっと缶をものすごい勢いでモーションをつきまして突き刺します。ちょっと缶を潰してますので、部分が鋭角的になってますから ね、非常に怖いですね。さあアブドラド・ブッチャーの額は破れたか、額は切れたか、さあどうでしょうか。アブドラド・ブッチャーの顔面ちょっとご注目をいただきたいと思いますが、まだ狂気を持っております。ディックスレーター狂気を放しました。パンチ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 のラッシュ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 、大きなモーションから右のパンチは効きました。強烈に効いています。そして左のブロー、右のパンチ、おっとアブドラド・ブッチャーの額がどうやら切れました。両者の大流血戦に展開してまいりました名古屋大会でございます。本当に前半から中盤への山場ですね。そうですね、さあディックスレーターがトップロープに乗った。さあおっとエルボーだ、エルボードロップを落としました。ジャンプ1番。さあこの辺りでディックスレーターはどうしても反撃ポイントが欲しいディックスレーターでございます。優勝候補の外人側のナンバー2の座によりますディックスレーターです。わーっとトップロープから出ませんね。やりますね、自らリングの中に入りました。すごい、ものすごいすごい記録を持っていますが、スピニングトーホールド、スピニングトーホールド、いったいったいった、ドリーファンク譲りでしょう。スピニングトーホールド2回転、まさにね、これはいい技だ。はい、兄貴見てくれと言わんばかりですね。そういうことですね、兄貴の仇討ちか。あっとしかし狂気で喉笛をつきました。アブドラド・ブッチャーです。ブッチャーも負けておりません。勝てば勝ち点8で単独トップに立ちますアブドラザ・ブッチャーでございますが、おっと両選手が狙い合い、ヘッドバットで行きました。ヘッドバットで行きます。あの位置からヘッドバットですよ。そうですね、やりますね。しかもね、はい、傷ついた額ですよ。そうですね、この状況はすごいですね。本当ですね。さあ今度はエルボーバットを落としましたディックスレーターですが、しかし狂気にはかないません、狂気にはかないません。顔面血の海両選手一呼吸置いております。アブドラザ・ブッチャー右の目の中に凶器を入れました。これは強烈です。もう右の目は完全に見えません。目標を失っています。スレーター天井を見上げました。ライトの光がおそらく眩しいと思います。もう本当に見えませんね。そうですね、さあ今度は両方の足をまたげ体にまたぎました。アブドラド・ブッチャー、ちょっとお客さんがもうやめろというような悲鳴が聞こえますね、相当エキサイトしております。アブドラド・ブッチャーです。ちょっとねこれだけエキサイトした試合になると、はい、レフリーもチェックしにくいですね。そうですね、上樋口レフリーの存在が非常に大きくなりますね。そうです、どういうような判断を見せますか。さあアブドラザ・ブッチャーが、おっと狂気をディフェンスしたようです。お、狂気はどっちの手か、まだブッチャーだ、まだブッチャーだ、持ち上げるか、持ち上げ、無理したバックドロップ、これは失敗に終わりました。血で滑りましたね。そうですね、はい、まあ、肩口までは上がりません。これは失敗に終わりました。しかし勇気のあるレスラーディック・スレーター、フロリダの番長、こういう風に言われておりますが、ものすごい勢いで今度はダブルパンチを落としましたが、狂気を取った、スレーターが狂気を拾った。さあ目には目を、いったものすごい勢いで狂気を突き刺すディック・スレーター、両方の手で押さえます。すごいですね。何やらオープンタッグ選手権の時の感じに似てまいりましたね。そうですね、あの時はブッチャーの相手はテリーファンクでした。フォークで刺されました。今度はこのリング上ではディックスレーターが今狂気を持って、あーっと大きなモーションからものすごい勢いで狂気を額に、後頭部に、頭の中心部に突き刺す。またしても行く、血が飛び散る、すごい、右の目の中に入れた、右の目の中にディックスレーター入れた。まさに目は目をですね、本当に凄惨な試合ですね。はい、はい、いやもう本当に凄惨な試合です。名古屋の愛知県体育館、固唾を飲んで見守ります超満員のお客様でございますが、またしても放送席の目前、狂気攻撃、
狂気攻撃、アブドラザ・ブッチャー狂気攻撃、さあ放送席はもうめちゃめちゃに壊されてしまいました。ものすごい勢いで突進してまいりました。放送席はもう壊されてしまいました。両者の血しぶきが上がります。さあ公式の判定はどう出ますか。まだリングの中で2人は、いやリングの外で両選手はやり合います。大きなお尻がアブドラザ・ブッチャー、首を絞めておりますのがディック・スレーター。今カントが山田さん始まってますがね、さあどっちから先に入った方が得点だが、おっとゴングが打ち鳴らされた、ゴングが打ち鳴らされました、ゴングが打ち鳴らされました。まだ勝負の公式的な発表はまだでありますけれども、おそらく両者リングアウトでしょうね。そうですね。さあすごい形相で私どもの放送席に割って入ります。ちょっと怖い試合展開になってしまいました。ちょっと恐ろしくて山田さんそばに近づけないですね。そうですね、はい、あと東若又がここでやってまいりました。東若又とアブドラザ・ブッチャーは来週福岡で生中継でお伝えしますが、対決しますけれども、先ほども言ったように今日の試合を大事にする両選手、ディック・スレーターはめった打ちですね。そうですね。あ、大木が来ました。大木選手が来まして、あ、大木がですね、立山の大会で馬場と対決した時にアブドラザ・ブッチャーが助っ人に来たんですよね。そうですね。これで馬場選手は場外両者リングアウトで得点ゼロという経過になったんですけれども、どうやらブッチャーと大木が組んだようです。そして東若又もこの中に入りました。他のレスラーは怖くて近づけません。今ロッキー畑選手あたりがいるんですが近づけません。いや大変な試合展開でございます。大変な試合展開になってまいりました。おっと今度は椅子を持ちましてジャンボ鶴田がアブドラザ・ブッチャーの溝打ちあたりに椅子を突き刺しました。さあ大木金太郎が登場、東若又、そしてジャンボ鶴田、そしてディック・スレーターも再び生き返りました。アブドラザ・ブッチャーの顔面に、東若又の顔面にパンチを浴びせます。ジャンボ鶴田がリングの中に入りました。さあすごい形相で放送席を壊します。放送席を壊します。ものすごい勢いです。ディック・スレーター荒れてます。エキサイト。さあもうモニターテレビも何もどっかすっ飛んでしまいましたので、ちょっといわゆる目くら放送になりますけれども、声だけで一つお楽しみ願いたいと思いますが、さあアブドラザ・ブッチャーと今度はジャンボ鶴田がやり合う。ディック・スレーターと東若又がエルボーの応酬になりました。エルボーの応酬になりました。そしてサンドイッチ状態、大金太郎の原爆頭突き、ジャンボ鶴田の額も切れました。アブドラザ・ブッチャーがディック・スレーターの喉笛に地獄突きを見せました。さあジャンボ鶴田がこれに助っ人に加わりました。さあ東若又の表情、そして大金太郎の表情、アブドラザ・ブッチャーの表情、もうお客さんの方はずっと後ろに下がっておりましたけれども、遠巻きにこのアブドラザ・ブッチャーの表情を見守っておりますが、果たして公式の判定はどうやら両者リングアウトで、山田さん得点はないようですが、ちょっと待ってくださいよ、まだ正式な判定聞こえません。最低は両者リングアウトです。両者リングアウトですね。はい、得点ゼロですね。はい、そうするとディック・スレーターの勝ち点は4点止まりですね、今日現在。そしてアブドラザ・ブッチャーは6点止まりですね。はい、そういうことになります。アブドラザ・ブッチャーが悠々と控室の方に戻ろうとするところでございますけれども、山田さん今後ですけどね、これで6点が大木金太郎、アブドラザ・ブッチャー、そしてジャイアント・ババ、それからデストロイヤー4人になりましたね。はい、はい、そうですね。そして中盤の山場、来週福岡の宮殿体育館、馬場対鶴田、それからブッチャー対鎌田、大木対石川、この辺りの星の取り合い、非常に混沌としてまいりましたね。そうでしょうね。来週は福岡宮殿記念体育館から生中継でお伝えいたしますけれども、ディック・スレーターよくやりました。ジャンボ鶴田が慰めてますがね、この両者もいずれは対決しなければならない20日京都でやるんですよね。しかし熱い友情を交換しております。 There's no need to fear. Psycho Mike is here. Hey, this is the tattooed madman Psycho Mike. And if you don't want to get locked in a mental war with me,You'll click like and hit subscribe now! Yeah, it's the tattooed
and this has been my twisted world of Masters of Mayhem. Part-time crazy, 100% psycho. Thank you very much for joining me. See you on the next episode of Psycho Mike's Twisted World of Masters of Mayhem. So, stay sick, turn blue, scratch glass, climb walls, but most importantly, do it while you can. Don't get caught. And stay fucking crazy. Huh? I want you to stay sick, turn blue, scratch glass, climb walls, but most importantly, do what you can, don't get caught. Stay fucking crazy. I've seen your stupid videos. Actually, I'm lying. I haven't seen your stupid videos. I've heard about your stupid videos. From me to you, go fuck yourself. Ah!